お客様にご案内いたします。便利でお得な市内電車開通乗車券を車内で発売しております。停車中に運転士へお申し出ください。右に曲がりますからご注意ください。次は市役所前です。原料にこだわった大豆入りそばまんじゅう、新名物平成まんじゅうの大森商店はここでお降りがご便利です。市役所前でお降りの方はボタンを押してお知らせください。お降りは中央扉からお願いいたします。市役所前でございます。市役所前でございます。次は豊橋公園前です。マイカーシティマイホームシティは整理で安心なローティンをご利用ください。ローティン豊橋支店はここでお降りがご便利です。豊橋公園前でお降りの方はボタンを押してお知らせください。お降りは中央扉からお願いいたします。豊橋公園前でございます。豊橋公園です。次は東八丁です。目の病気、近眼、コンタクトは眼科鈴木医院。眼科鈴木医院はここでお降りがご便利です。東八丁でお降りの方はボタンを押してお知らせください。お降りは中央扉からお願いいたします。
東八丁です。東八丁でございます。山本内科。山本内科はここでお降りがご便利です。前旗でお降りの方はボタンを押してお知らせください。お降りは中央扉からお願いいたします。前旗です。ございませんか。次は東田坂上。東田坂上です。ご結婚指輪はダイヤモンド、10個、オリジナルリングの宝石、貴金属のダイヤモンド、10個。ダイヤモンド、10個はここでお降りがご便利です。東田坂上でお降りの方はボタンを押してお知らせください。お降りは中央扉からお願いいたします。まいりました。東田坂上でございます。注意をしてお降りください。東田でございます。車にご注意ください。